ある町で近隣住民から犬を保護してほしいという依頼が来ました。早速スタッフが駆けつけたものの、犬はなかなか捕まえられない。ようやく発見した後も人間を怖がって大暴れ。それでも諦めないスタッフの救出劇とは。その後、犬の驚きの変化にも注目です。7年ほど前、とある町で一匹のゴールデンレトリバーが路上生活をしていました。近所の人によると、数日前から路上をうろうろしていたので、地元の動物保護団体に助けを求めることにしたそうです。しかし、保護団体のスタッフが現場に駆けつけると、犬はどこにもいませんでした。車の下や建物と建物の間などもくまなく探しましたが、結局その日は見つからず。なんと捜索から5日目でようやくゴールデンレトリバーの姿を発見することができたのです。お願い、もう逃げないで。ちょうど発見した時、電車の音にびっくりしたのか、近くの資材置き場に隠れていました。おいで、僕たちは君の味方だよ。とスタッフはワイヤーリードを持って犬が隠れている資材置き場の床下を覗きます。犬は狭く暗い床下の奥の方で伏せていて、スタッフの顔を見ると不安な表情をしました。スタッフは自分も体を伏せて、大丈夫だよ、と声をかけながら、ワイヤーリードを犬の顔に近づけます。すると、怖がらせないように、犬の頭の方からリードをかけていくことに成功。あとは犬が床下から出てくるだけですが、これがなかなかうまくいきません。スタッフがリードを引っ張ると、嫌だ、やめろーと激しく抵抗し、泣き叫びます。何か辛いことがあったんだね。そこで、犬の不安が少しでも取り除けるように、焦らず、様子を見ながらリードを引っ張っていきました。ですが、少しでも引っ張られると、キャンキャンと泣きながら、狭い床下にひっくり返って嫌がります。しまいには、左右の前足を自分の鼻のあたりに持って行って、顔を隠すような仕草を見せました。もう一度落ち着かせるためにしばらくそのまま様子を見てみることにしたスタッフ。犬がおとなしくなった頃合いを見て、スタッフはちょんちょんと顔を触ることができたのです。そこからは前足を少しずつ引っ張っては顔を優しく触り、引っ張っては顔を触るということを何度も続けました。よし、いい子だ。あと一歩だぞ。出口が近づいたところでリードを引っ張ると、再び暴れてしまったのですが、どうにか床下から上半身を出すことができたのです。その後犬は、クララベルと名付けられて施設へ向かいました。施設では健康チェックやシャンプーをしてもらい、ボランティアさんの家でしばらく生活することが決まったのです。人間のことを怖がっているクララベルには、普通のお家で暮らせるように心のトレーニングが行われました。初めの数週間は何度もパニックになって暴れたそうですが、ボランティアさんはじっくりと向き合います。この子はとってもいい子よ。トレーニングの甲斐あって、クララベルは見事に人間を克服することができました。ボランティアさんの家で過ごすクララベルの嬉しそうな表情がたまらないですね。資材置き場の床下で暴れていた犬とは思えないほど明るくなりました。
現在、クララベルがどうしているのかわかりませんが、新しい飼い主さんと幸せに暮らしていることを願いたいです。クララベル、過去に何かあったのかな？施設のスタッフもボランティアさんも諦めないで向き合ってくれたことが嬉しいですね。クララベルが今幸せに暮らしていますように。ご視聴いただきありがとうございました。